知っていたはずなのに、あなたはくしゃみをしました。あなたはくしゃみをしました。いや、繰り返さなくても伝わってるから。どういうことですか？ルビー！ごめんなさい。っていうか、なんで謝っちゃってるのかよく分かってなかったりするけど。あなたはくしゃみをしました。それはもう分かったから。